今年はいろいろあったよね。嬉しいことや悲しいことももちろんあったよね。それは当たり前のことだから。人生って波あるよ。これからは次のページへ行くでね。これからも頑張ってね。次でもなんとかなるかも。でも大丈夫。気にしなくていい。神様いるから。ちゃんと見守ってくれてるよ。よい、どうしよう。迎えに行く。自分の目的を作ってね。素敵な未来を作りましょう。長い上り坂や怪我してたこともあるかも。その時少しゆっくりしていいよ。落ち着いたらまた続けていってね。諦めないで。